番の前の皆様、こんにちは。村人 Q でございます。デッドバイデイライトブライトやっていきましょう。無限突進ブライトです。はい。あ、危ない。これマジでね、一瞬ミスるだけでね。ああ、こういうの、こういうの、こういうので20秒突進できなくなるのが辛いです。はい。よいしょ。あとね、何気にやっぱイラプションとかないの辛いね。ありはするんだけどさ、使えるもんじゃないじゃないですか。いやー、これで当たんないのか。あー、うまっ。よいしょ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 。横やってるんじゃないかな。いないのか。一人いた、二人いた。二人いた奥にも一人いたんで、これ助けに行けてないですね。スマ着。上回るの全然どうでもいいんで。行ってますね。死のうとしている。実質2人何もできてないんじゃないか。あ、死んだ。 OK。 よいしょ。あ、ほんで何気に辛いのがこの板割った時に次使うのにまた時間がかかるっていうのがね、やだね。まあお遊びでやりたいときには使うけどぐらいの感じになりそうかな。よいしょ。あとほぼの触れずに来てるんですけど、ちょっとね、視野がおかしい。視野角はね、なんかね、私何も変えてないのに103度になったんで、戻したんですけど。おい。なんかね、おかしいです。視野角103度はね、まあ、ナースぐらいでしか使わんかな、多分。よいしょ。発電機蹴ったりで止まろうと思っても、今のたまたまね、今のは完全にたまたま止まろうと思っても止まっちゃうと次20秒使えないんでいうところがきついかな。よいしょ。
どうした？よいしょ。あっちやってたか。死人がね、ちょっと早めに反応するんだよね。ちょっと早めに反応するっていうか、もうあれか、抑圧の同盟じゃねえわ。なんだっけ、不吉な方位はもうないんだ。どこ行った？敵が沼ってる。これならカラスじゃなくて化合物21持ってくればよかったね。さっき持って行ってたんですけど、さっきはさっきでマップが喜びの庭で全然反応しなかったんで。ただね、まあこんな試合だから全然勝てるんだけど、今後が不安だな。マジでね、なんというか、やっぱね、止める手段がないとね、止める？戻す手段がないとね、もう基本的に進むしかないんで、発電機が。しなやかか。な？あ、二人いる。かわいそう。ボットにかわいそうという概念があるの、気持ちがあるのかどうかはさておき。あー、ダメか。結局これなんだよな。あんなね、もう あー、ここじゃなかった。いた。よいしょー。上、どこ行った？よっしゃ。よいしょと。あ、いるね。なんだこれ、なんで見えてるんだ。不吉な行為、不吉な行為じゃない。不吉な行為ってなんだ。なんだろうね、不吉な行為。神社で裸になるとか。プラチナ行為だった。よいしょ。室の方位。室の方位って場所見えたっけ？死人とかには行った効果なかったと思うけど。よいしょ。まあ、もともとそんなにライト使ってるキャラでもなかったし、そんなにうまいわけでもないんで、うまい人が使うと多分ね、この無限突進もね、上げるとは思うんですけど。でもどうなんだ、うまい人って結局なんか5回以内に殴るよな、大体。そう考えるとリチャージ早い方がいいのかもしれないね。まあ、でも、ウルレアって本来こういうもんなのかもしれないね。なんていうか、ガラッとゲーム体験を変えるみたいな。
そういうのでいいのかもしれない。うん。そういうのでいいのかもしれない。タグの変更とかはもう知らんです。やっぱロック系はあんま好きじゃないな。はい。というわけで、ご視聴ありがとうございました。高評価、コメント、チャンネル登録いただければ幸いです。それではまた。